箱崎空景大の原稿歌曲碑、原稿は1892年に発表された軍歌、全4番からなる。作詞、作曲は陸軍軍学大使館の長井剣士だが、当時は彼の号である人来孤児のもとで発表された。元の襲来をテーマにした歌で大正天皇も愛称し、歌った後には側近に、お前、平行かと笑いかけたという。 黒沢明の監督第二作、一番美しくで、効果的に使用されている。四百余州を上がる十万余期の敵国難ここに見る。公安四年夏の頃何人ぞ恐れ我に、鎌倉男児あり、正義武断の名一括して、世に示すたたら浜辺の笑みしそのは何も小勢、傲慢不礼者とも二点をいただかず、出や進み手忠義に期待し我が腕ここぞ。 国のために本島を試し民心畜種の海に波、押し分けてゆくマスらを、竹尾のみあだを打ち返らず馬死して、五国の鬼と誓いし、箱崎の神ぞ白示す大に来たまいさぎよし店は、起こりて、海は坂まく大なに国にあだをなす十四万の、猛虎勢は、そこの木図と消えて残るはただ三人何時四角も晴れて、限界なだ、月星四甲下、との西北制定以前の早稲田大学では、 1902年の大学開校式宿展示に坪内逍遥が原稿の曲を転用して作詞した記念歌、高校補選の許可が校歌として扱われていた。戦後も替え歌がテレビなどでも使われ、そのメロディーには歌詞以上に有名である。漫画《裸足の弦》の作中で主人公の元が繰り返し歌う880の古事記《ザル持って門に立ち、 原稿の替え歌である、ありがとうございます。